さん、こんばんは、ランナです。で、今日のゲストですね、すごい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 ハイテンションの鳥さんです。いいどうも、鳥と申します。今めっちゃ止まってた、今。すごかった、すごかった。とりあえず、初めてなんで、はい、簡単な自己紹介をお願いします。私どうも、鳥と申します。鳥イントラブルチャンネルの鳥です。フィンランド出身で、東京に来てからちょうど4年になってきました。やばい、長いな。長いな。こっちはほぼ10年だから。マジで。で、もう4年も住んでるんだけど、昨日、なんと、ハプニングが。ハプニングがあったよね。ああ、そっちか。そっちか。そっち。ありましたよね。みんなさん、どうですか。無事ですか。だかな。はい、家大丈夫。大丈夫かな。そう、うちは意外と大丈夫でしたけど。はい、ということで、今日のテーマとしては、外国人が地震体験した思ったこと。まあ、的な感じで、やっていきたいと思います。いいと思います。はい、なんか地震の話のイメージ、こんなハイテンション大丈夫かな。大丈夫かな。いや、でもね、やっぱりさ、起きる瞬間にさ、あ、そうそう、パニックなるよね。なんか、こうなるよね。そう、ダーっていうの。そう。しかも、アラーム鳴っちゃうじゃん、携帯の。で、それ、最初それ来るじゃん。で、もうそれ来た瞬間に、どうしようってなって。もう猫みたいになられちゃう。そう。すごいパニックになるよね。もう最初のパニックはそのアラームの音じゃん。うん、そう。あれすごいでかいし、なんか、寝ても必ず起きるように作られてるんでしょうね。そう。寝れる人いる？そのアラームで。いや、いないと思う。いないと思う。いないと思う。さ、まあ逆にね、寝たら困るし。でもさ、私そう、こう、一人の時にそれはなってると、うん、まあまあ、そんなに、まあなんだろう、うわぁ、やばいなってなるけど。もう心臓がこうなるんだけど。で、ただし、昨日ね、私は電車に乗ってる最中でなってたから、もう全員電車が鳴ってて、すごい音になってたもん。高校から全員。で、しかも全員がなんか、普通に携帯いじってるじゃん。いじってる。で、こうなってからみんながうーってポンって、なんかとりあえずなんか目で周りを見る。みんなどうするみたいな感じになって、そう、なんかどうすればいいってなんかもう瞬間もあるじゃん。なんか、あ、なった、あ、来る、で来る、でもう揺れが始めてるじゃん。あ、結構大きいってなるじゃん。でもさ、私は昨日の話だと、幽霊が感じなかった。は？もうめっちゃこうだったよ。で、なんかニュースとかいろいろすぐ調べるじゃん。で、見ると、すごい、なんか東京いくらだったっけ？ 5？ 4、埼玉が5強で、で、足立区とかが5強。で、なんか自分がさ、こう、何も感じなかったけどと思ったら、やっぱ電車、今起きてる？そう。で、電車乗ってる最初でだったけどさ、そう。で、電車に、乗っててずっと走ってるわけじゃん。で、そう。止まってなかったの？止まってなかった。うわ、止まってなくて。で、その時はさ、もうとりあえず地震が起きてなかったか、それか、地震が、起きたけど、電車が脱線しちゃって、止まれないっていうか。そういうこと。そう。逆に、なんだろうね。もう新しいパニックだよね。そう。揺れてる中にいて、もう揺れてるのも、まあ、パニックるけど、電車の中でも、これからどうなる？そう。しかも電車からって、まあ、出られないし、もう何もできないじゃん。もう、どうしようもない。正直それ私の悪夢なんだよね。もう worst nightmare。 もう電車の中でもうもし電車が止まって出れなくなったのがもう本当にもう nightmare。 でなんか一番良かったのは、次の駅に着いて、そこで電車が止まってて、もう動けなくなったっていう形だったのは、もうすごい家に近くもうだったので、まあ、それですごい助かった。よかった。じゃあ降りて歩いて帰ったの？よかった。全然歩ける距離だったね。よかった。無事で何より。で、なんか どんな感じだったっけ？私はなんと、ちょうど私夜勤だったのね。で、出勤して10分経ってもう地震が起きたのね。で、まだ同僚が2人がいたんだけど、で、そのみんなの携帯ももちろん鳴って、で、ビルの中に、そういうメンテナンスのアラーム、なんだろうね、でっかいアラームがあるんだけど、その音がもう本当にもう音 from hell。 もうこの携帯のアラームやばいじゃん。でもその音がもっとやばい。もう本当、もうなんか
聞いたことない。いや、私も本当にその音がもう大嫌いで、もう本当に涙が出そうぐらい。でも、まあ、もちろんそのみんなをアラームさせるためにもうそういうでかい音があるわけなんだけど、うん、でうちがあのフロントスタッフやってるんだけど、うん、でっかいシャンデリアが実は3つあるの、あの天井に、うん、あのそのシャンデリアがもう見たことないぐらい揺れてたんだけど、あ、もうこれ結構やばいやつってなって、みんなもう、あ、え、これどうしようどうしようどうしよう、とりあえずみんななんかもう3人とももう立って、お、とりあえず待つ、まあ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 、待つか、うん、それしかないじゃん、それしかないし、仕事中だし、ね、仕事中だし、うん、もうなんかもう逃げられないじゃん、お客、逃げられない、お客様の対応しないといけないもんね。そうそうそう、お客様もいるし、うん、お客様の安全を守る仕事なんで、もうそれが第一だから。なので、まあ、とりあえず揺れがもう収まってから、あのダメージがないのとりあえず確認しに行って、うんうんうん、でそっからもうレポートもいろいろ書いて、みんなに電話して、マネージャー、あのもう本当にトップ社長とかにも電話して、うん、はい、大丈夫です大丈夫ですっていうのを私の体験だった。いや、一日中がもうすごい、あの防災センターとかもずっと電話しながら、うん、はい、こちら大丈夫です、エレベーター大丈夫です、はい、客も大丈夫です、もうずっとそれだった。うちはちなみにエレベーターが止まっちゃって、うん、あ、でもそうだよね、そうそうそう、上までもう、うわ、こんなに疲れたし、この地震ですごいストレス、もうあとの家なんでこれ登らないの、いけないの、何階に住んでるの。うわこれ結構さ、関東来て、あのもう4年経ってるんだけど、うん、で10年じゃん日本は、うんうん、はい、なのでこれ結構大きいやつだったじゃん。あ、今回は結構大きいで、ね、大きかったよね、うん、で実はもうこっからもでっかいやつが、ま、来るってさ、そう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 、ずっと言われてもね、え、ずっと言われてるよね、もう2050年までも絶対でっかい関東の大地震が、 あ、そっか、50、なんか2030年までの間に来るって感じ。そう、私もそれ思ったんだけど、昨日ニュース調べたら、あ、50年に今ね伸ばしてる。おー、伸ばしてる、いいね、ちょっと ありがとうございます。ちょうど東京に引っ越した時に、あの普通 OL だったんだけど、うん、で高いビルのオフィスだったんだけど、私28階のオフィスに働いたんだけど、でしかも私の席がちょうど、ま、あの窓の隣で、結構この景色が高くない、もう本当にもう、しかもまあそんなに高いところは私もそんなに怖くないんだけど、でもなぜかこのでっかい地震がいつか来るじゃんっていう恐怖がもう2週間ぐらいずっとあったのね。ああ、本当にもう仕事できないぐらい、もうずっとこう窓を外を見て、ああ、これ大きい地震来たらもうすぐ、あの一番死んじゃうのは私じゃん、はい、やばい。でもね、そのビルがなんかそういうテクノロジーがあって、うん、もしでっかい地震が来た時に窓口が、窓が全部壊れる。これは良くないだよね。いや、でもいい。ちょっと待って。そう、窓が壊れたらこの揺れを なんとか、なんだ、あのビルが調整できるっていうシステムになってる。ちょっと待って、窓が壊れたら、うん、窓の近くにいる人たちはみんなガラスまみれになっちゃうっていう、ま、なっちゃうし、まあ、多分落ちるんでしょう。でもビルは OK、 ビルはセーフ。ちょっと待って、とりあえず確かにビルが壊れるのは一番危ないから、そうだ、もうビルが全体的にバンってになったら、うん、もう全員がもう死ぬから。そう、あとさ、結構、まあ、日本にいても4年トータルで6年半、うん、あ、まあ、しかも仙台だったし、仙台、ちょっと待って、その時はその時、その時はその時じゃないけど、あの余震とかも結構あったんで、結構地震、まあ、慣れてはいる今は。あ、うん、でもフィンランドってそう、ロシアだったらさ、全く地震がなくて、うん、フィンランドはさすがに、私もフィンランドが近いから、うん、そうだね、ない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 。じゃあこの日本に来ての初めての地震ってどういう感じでした？めっちゃ覚えてる。それが2011年 の、 あの神戸に私も留学したんだけど、で神戸はさすがに、まあ、でっかい地震あったんだよね、昔、あの1994年、うん、1994年にあったんだけど、で、まあ、来ないだろうなって私もちょっと思ったんだけど、実は結構でかいの来たのね。しかも学生だったし、あの一人暮らしだったし、あのこれどうしよう、本当に私パニクったの。あの一番やんなきゃいけないこと私したんだよね、階段で降りた。ダッシュで来たの。外で、あの警備員さんがいたんだけど、お前どこから来たの？って言われたんだ。
ダメでしょって言われたんだよ、その警備さんに。そこで怒られた。そこかよって思ったんだけど。そうそうそう、だからもうそれはもういい経験になった。でも仙台に住んだ時に結構地震があって、でまあだいぶ大きいやつ もう結構来たんだけど、でその時はちゃんとこうもう扉開いて、開いてもうあのこうこうなんかもう、ね、もう準備でもさ、荷物とかはなんかあの、うん、なんか言われてるじゃん、念のためにこうパスポートとか、うん、ある程度お金とか、あとなんか、うん、あの充電器とか、あと何ていうの、食べ物なんかカロリーメイト的なやつは、うん、そう全部準備して、うん、一応なんかもうすぐ、あすぐどこか持っていけるようにっていうそれをやります。ある、私もないでももう昨日の地震で、あ、やっぱこれ作っといた方がいいかなって。そうですね、あの、うん、せめてなんかカップラーメンぐらいは、ね、ぐらいはお湯がなくてもかじれるから美味しくて、そうそうそう、もうあのキャンフードとかもいろいろ準備しといた方がいいかな。そうですね、あとまあうちは水があんまりうちに置いてないけど、まあ、お酒がたくさんあるからでしょうか。あの、それな水分、それを水分になるかどうかちょっとあれなんですけどそれなー、だからもうちゃんと もうあの2リットルの味噌をちょっと準備しといた方がいいかなって。いいですよね。はい、じゃあそうしたらもうこの何回も強い自死の体験して、うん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 、別にじゃあフィンランドに帰ろうって思ったことは一回もないよね。友達に実は LINE 来たんだけど、うん、もうお前そろそろもう帰ってこいよって、もうこんなでかい地震が、しかもだけ、うん、でかい地震来るじゃん、もうそろそろもう帰れよって言われたんだけど、うん、いやだって日本安全だよ、あの、うん、さっきのビルのそのテクノロジーがあるし、だからもう大丈夫だよ。もう昨日そのあのでかい地震だったのに、あの、ま、周り、私の職場周りにでかいビルがたくさんあるし、もうこう揺れてたんだけど、もう全部 OK だったんだから、なんか日本のその地震に対してのテクノロジーとそのビルの、あの、なんだろうね、建築が、うん、もうすごい優秀だから、もうある程度安心できるじゃないかなと。そうそうそう、それは確かに、うん、ね、確かに地震はまあそう怖いは怖いんだけど、それは当たり前だし、あと東日本大震災もあのもう終わってから来たんで、あの実際は体験したことなかったし、うん、だからちょっと怖いは怖いですけど、私も日本はすごく好きだし、あとまあ確かに言った通りで、うん、いろんなテクノロジーがあって、あ、そう、地震が起きても全部もう皆さんが無事でいられますようにという、結構いろいろ考えて作られているから大丈夫でしょう、ね、そうそうそう、本当にこの携帯のアラームも本当にもう素晴らしいじゃん、もう、あ、これから来る心の準備はある程度できる、あ、できない、もう逆にアラームでパニックになって、わ、まあ、かるでもね、確かにその、まあ、その携帯のアラーム なってるんだけど、うんうん、あの昨日の職場でもう同僚2人と、あの、実は全員外国人だけどでもあのナイトクリーナー2人と、あのもう1人 あのセコムさんがいたんだけど、うん、その3人が全あの日本人だったんだけど、その3人がもうみんな冷静で、もうとりあえずもうなんかこう立って揺れが収まるまで待ってたんだよね。でその3人 その態度姿を見て、あ、じゃあ、うん、じゃあこちらも安心できるみたいな、じゃあうちらもとりあえずもう立って待って収まるまで。なのでもやっぱり日本人が慣れてる姿を見てると、もうこっちもなんとなく慣れてるというか、そう、なんか冷静に、うん、あの考えてる。だから多分もう頭の中 でこの揺れが収まったらこの感じになるけど、うん、それがさらになんかあのなんだろう、強くなったら次はどうしよう、うん、どういうふうに行動を取ればいいとか、そう、この冷静さがすごいいいなと思う。本当に素晴らしい。だってもうみんなもうあの子供の頃からも練習してるわけじゃん、うん、教育も もう入ってるし、みんなもうこうすれば一番いいんですよって、もうみんなもう頭の中に入ってるんだから、うん、先日の話になって、うん、まあ、ちょっとなんだろう、すごい急いで作ってる動画ですが、どうでしたか？いいねと思ったら高評価ボタンとチャンネル登録の方お願いします。よろしく。のりさんのチャンネルのリンクも貼っておきますので、はい、そちらの方にもぜひチェックしてくださいね。お願いします、はい、見てくれてありがとうございます。ありがとうございます。じゃあね。サンキュー。